Yes, I lost my little daddy. Tonight waited for the beautiful Tennessee. ワインブラスを傾け、あなたに心傾け。
何かつまずきました。ワン、ツThank you.
ましたね、はい、びっくりしました。いろんなびっくりがあるかと思いますが、早いものでThank you.
切った体ごと
泣き顔の私に天使は優しく微笑んだ。Thank you.
佐山先生の大、俺は未だに名曲だと思って、本当になんかね、これは国際的な曲ですよ。佐山先生の曲でルンバという曲をお送りしました。正直じゃありませんよ。あいつは今コマーシャルってのはルンバのナンバーワン何やねんとか聞いてますからね。ということで久しぶりいいね、やっぱりね、それではまた本日の歌姫をご紹介したいと思います。ゆうちゃんって本名知らないんだけど、ゆきえちゃんっていう、皆さん、盛大な拍手。一応アルバム発売記念ライブだな。皆さん、ゆうちゃんよろしくお願いします。ご紹介します。ポンポンパールゆうちゃん。
Thank you.
バーの皆さんと、こないして舞台に立てますが、まあ、二度とないかなと。このいや違います、二度と縁はないとかそういうことではなくて、この、ね、皆様方を一斉にお呼びすることというのはもう忙しい方たちなので、そんなことはなかなかできないかとは思いますので、せっかくですので皆様に一言ずついただきたいというか、まあ、皆様にねお話をしていただければななんて思います。まずは、こちらが神手も分かってない私ですが、神手の方から佐山正弘様から、お言葉を。大川隆法は大川隆法であって大川隆法であれ。いや何やそれ。この間ね、タイガース見てきたんです。そう、何年か前にピーが復活したって、僕、まあ、タイガースがバンド初めてですから、僕はね、ベースやってたんですよ、サリーをやって。で中学の仲間集めて、うち行って、で僕はもう人間というのは楽譜が読めて楽器が弾けるもんやと思ってたんですね。その時初めて、別に誰も音は取られへんし、人間というのもドレミは分からへんねやということですごいショックを受けてですね、ちょっとそれから人生が歪んだ中学校になったので、まあ、青春とともにはで、P がね、P って身内みたいに言ってます復活した時はまだ川橋和美がなくて参加しなくて、でこの間今年初めてね5人が揃う、なんとサポートなしでやったんですよ。ものすごい下手なんやけど音楽が上手い下手やないっていうのをね、この年になって分かります。泣いたもん俺。1部終わって2部でタイガースをザカッとやって7曲目ぐらいに君だけを愛をやった時に、その時初めて一徳さんが間違わんと最後まで行けやん立ち上がって石川セリと抱きようって泣きましたやったそういうもんよね。でその後CCC でこう感想で踊るんですよ。でそれで大写しになった P がニコッと笑ってもう号泣ですわ。そういうこうなんかね不安というかねえ、もう不安がいいです。その涙でその大きな箱には濡れましたというわけで、何の話や。あだから上手い下手というんではなくて、なんか伝わるものを伝えたなんかねと思うので、僕は自分でまだ下手やと思ってるんですけど、その下手でも何でもいいやと思って、また勇気をもらったんですが、なんか言えば言うほどどっちもうまい下手ではなくて、ゆうちゃんのことをこれからもよろしくお願いします。これ僕がいただいていいんですか。そうですよね、一度お返しいただいていいですか。キーボード、このアルバムの中では、アレンジとかミックスとか、全部やる、そう、ほとんどの作業をしてくださいました種田博邦さんです。まずは、皆さんにお願いしたいというか、今日まだ行われていない儀式というか、まあ、アルバム発売おめでとうっていうふうにですね、皆さん返していただけると、ね、みんなで一斉におめでとうって言ったらおめでとうっていうふうに、ゆうちゃん、CD 発売発表おめでとう。ずっと泣かそうと思う。はい、はい、CD を、まあ、僕が全部やったっていうのは大げさな言い方ですけど、競技、プロもアマもない時代に突入しておりまして、CD を作るっていうことはなんていうかな、みんなの手元にある仕事になったんですけど、こうやってそういう中でゆうちゃんがすごくいいメンバーを集めて、いい CD を作ったっていう、そういうお手伝いができたことを、なんか言うとせっぽいんですけど、ありがたいと思います。そういうチャンスをもらったこと、どうもありがとう。それともう一つ、俺と石井さんと成瀬と、成瀬君と成瀬様と、例のクソツアーをですね、また
一緒に車に乗って成瀬様はですねコントラバスとキーボードの隙間に入ってですねかろうじて息をしてるっていう、まあ、そういうチャンスをまた今回いただいたっていうことにあのどうもありがとう、えいちゃん、まあ、そういうふうに思います。あの二度とないなんて言わずにまたぜひ読んでほしいと思います、僕からそんなことです。どうもありがとう。ありがとうゼロでしょうものすごくもう絶対泣いたれへんねんと思ってたのになんかちょっとうるうるしてきたので嫌なんで、あの、ベース担当の、石安寺さんの方にマイクを渡したいと思います。どうぞよろしくお願いします。全員担当いや、デパ発おめでとうございます。僕あの下品な話大好きなんですよですけど、いやここじゃやっぱり言えないことばっかなんで、あのいやいやいや、あのこれからあのねもうあの年も押しつませてまいりましたが、まあ、皆様体に気をつけながら、良い年を迎えましょう、急に振られたもんで、あとね言いたいこと全部種田君が言っちゃったもんですから、そのわけでマイクの方お返しいたします。どうもありがとうございました。このメンバーの中で一番若くてあの世の中ではイケメンと言われている私が知り合った頃にはすごくあのストレートヘアに似合うあの青年だったのに、なんだかこんなに色気づいちゃってなんかウェーブなんかかかっちゃって男前度にがアップしたみたいな感じの、成瀬様にギター担当の成瀬明様です。10月にパーマかけたんですけど、もうほとんど取れちゃってですね、皆様にみっともないボサボサ頭で、こんなんで、非常に申し訳ないんですけども、デンベイさんの旅は、旅に、3年ほど参加させていただいてですね、そんな中で、ユウさんはもうほとんど最初の方から、一緒にこうライブしたりっていうのがあってですね、でも、ユウさんとこう一緒のステージで演奏するのは僕初めてだような気がするんです、なんかすごい長い付き合いなのに、長いって、すいません、そんな長くないかもしれない。今日はこういう機会で、こうやって一緒に演奏できて、とても楽しく、やらせていただいてます。まだまだ、続きますので、皆様もどうぞ楽しみ、お楽しみくださいませ。そんなところでございます。皆さん、おめでとうございます。本当にね、今の阿部作君がおっしゃった通り、知り合ってからは結構経つんですけれど、本当に一緒に音を出したことがなくて、どんだけお互い嫌いやねんということですよね。そんなことはないんですけど、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では、村上ポンタ、翔一さんの方に、マイクございますね。マイクの方が、オンドラムス村上と、村上ポンタ、翔一さんです。これスタートみたいな感じだから俺は、で、ハッシュタグ話したけど種田がね、TD まで出て全部は結局何もしなかったってことすごいプロデューサーだね。でもあいつらしいよ上辺だけ跳ねてそういうもんですよ、プロデューサーって。俺もプロデューサーやるけどほとんどあんまりないですから、ダメ出しだけだ。あ、違うな、そこはいやでもね、いろいろ僕もいろんなアーティストをやらせてもらってそうですが、こういうね、ゆうちゃんみたいな人がこういう出てくるってもちょっと新しい動きだと思うし、でももっとゆうちゃんはでももっと自分からこう、皆さんここの中にそのソングライターなりそういう希望がある人はね、日本人はね待ちすぎなのよ。もっとねもうケトウみたいにねこう出しゃばりぐらいね自分を PR アピールする、PR するっていうことはね、本当に、日本はちょっとね、なんかちょっと言われんじゃん、でしゃばってるとか、もう関係ないから、もうこんだけ世知辛い業界、それもひっくり返すぐらい、逆にやられる方が、いわゆるプレーする方が、こうアプローチするっていうね、もう時代に入ってると思うんで、ね、本当に、ゆうちゃんもこう、自発的にもっともっといろんなところで、ね、やってほしいと思います。
別に俺おめでとうと思わない普通なりゆきだもんなでもまあ、ゆきえさんよろしくI'm not afraid to die.
Yeah.